はい、皆さんこんにちは。今日はね、2022年突撃企画をやっていこうかなと思いまして、ここに来てるんですけど、僕今日緊張してます。ものすごいプロ中にいてはるんで、それはね、そのプロの方に、今年の新製品の方を紹介していただこうかなと、思いまして、突撃企画やっていきたいと思います。早速中に行きたいと思います。失礼します。はじめまして、島です。今井プロです。今日新製品の方を紹介していただこうかなと、突撃企画でよろしくお願いします。がっつり紹介してもらおうと思いますので、よろしくお願いします。お願いします。これが一番早くに出るかな、春に間に合いそうなんです。あ、本当ですか。うん、これはね、俺も三原も本当は出したくないっていうやつで。あ、そういう商品ですか。うん、去年のトップ50の好成績はこれに支えられたと言っても過言ではないね。あ、そうなんですね。うん、過言ではないね。音楽は全てこれやし。うん、ほんで内緒にしてたけど、はい、日原もこれだね。そうなんですか。うん、日原もほぼこれ。そんなやばい商品が出てくるんですか。うん、これで使い方マスターしたらすごいね。ほんで、まあ三原にも内緒やったんやけど、秋に試合終わってからあげたら、はい、すぐにもうこの間東条国インターシリーズ優勝しよったしな。あ、そうですね。まあ、それそのルアーやな。あ、そうなんです。そう。それプラス三原節っていう動画でも、はい、釣り方見つけようってえらい感動しとったけど、まあ、それぐらいちょっとやばいやつで、まあハドルスイマーってあるやんか。これ、はい、まあ、これハドルのちっちゃいやつやねんけど、はいはい、ハドルスイマーってやっぱこのテールの威力ってやっぱすごいんだよね。そうですね。うん、ただこう日本ではさ、そのこのでかいやつだけではやっていけない状況があるから、はいはい、それでまあ実は俺が去年その自分がトーナメントで使うために個人的に作ってたのがこれやねんね。まあ、もちろんエコ登録全部してたんだけど、はい、大事に大事に使ってた。もうね、ぶっちゃけね、はい、10本で1年いけるぐらいの丈夫さやから、まあエアストはもうずっとこのワンパックで生きていってたんだけど、いやね、こんな感じなんですよね。いや、これ見えます？これがまあ俺のまあ一番の武器やった、ハドルスイマーのまあ、はい、本来ハドルフライってあるでしょ。 ありますね。うん、はい、最初はね、ハドルスイマーエラストマーにしようかなっていう、そのもあんねんけど、はい、それとまあ被ってしまうんで、一番の違いはテールちっちゃいね。あ、小さいよ。小さいです。うん、ハドルスイマーってテールでかかったやんか。そうですね。うん、パワーはあるんやけど、やっぱりフィネスな使い方にするにはちょっと、どちらかというとハドルフライやんか。はい、フライですね。そのハドルフライをもうちょっと大きくして太くして、はい、いい感じにしようっていうことで、ハドルファットフライっていう名前にしたのね。ハドルファットフライ、うん、ハドルフライのちょっと太い版みたいなイメージはこれなんよ。あ、まあ、いろんなサイズ作ってやったんだけど、はい、やっぱ一番強力やったのは 2.8 と2インチかな。やっぱね、 2.8 と2インチ、うん、2インチはちょっとちっちゃすぎてまだ 出せないんだけど、はい、これがまあ 2.8 インチ。実はこの下にも俺のもう大事な大事なやつがここいっぱいこう、うわ、ね、もうめっちゃ大事にこう大事に一軍はもうシワのつかへんようにこうやって並べてるのね。キッチンペーパー。キッチンペーパーで、はい、動かんようにしてこう並べて1個ずつ使うって感じやけど、1試合1匹で足れることが多いですか。それぐらいまあなんていうの、なかなか壊れにくい、壊れないっていうか、まあ壊れないな。はい、まあ壊れへんわな。普通のままやったらプチっていってますよね。うん、それぐらいね、まあこのホンマハドルファットフライってこれどんだけ動かしてもね、もうこれ金の方が難しいよね。いや、ほんまにこんなんやすごいないですか。デコパッチンしたら痛いだこれ。それ痛いですね。これ痛いしよ、これね。こういうものなのね。はい、でも何が違うかって言ったら、いわゆるエラストマーの浮力、はい、浮力があるっていうことは結局もうポカーン浮くんよね。そうですね。浮くっていうことはものすごい武器やね。おー、なるほど。うん、もうこれ以上あんま言いたないんやけど、はい、もうこれはもうプロのプロユースという点においては様々な使い方ができる。だから三原もこの間言うとったけど、
完全にシークレットで言ってなかったよ。あ、言ってはりました、動画で。うん、言ってたやろ、はい、もう出したないって言ってたし。言ってました、言ってました。あれ、いや、やられたと思って、俺も、あ、分かって、俺は。あれ、パッと見た瞬間、同じことしてるわ。あ、うん、やっぱこれを言っちゃうと、もう分かっちゃうから、はいはいはい、あとは自分で見つけてっていう。なるほど。うん、この中にもヒントはあるけどね。よく見たら分かんねんけど、まあ、俺はもう、三原の写真見ただけで、はい、うわ、来たと思う、やられたと思って、ああ、気づきよったと思ったけど、やっぱりいろんな使い方っていう、で何よりもやっぱ比重が軽いからレスポンスが違う、各結果が違う。なるほどなるほど。もうミドストでもホバストでも、まあホバストなんかだったら浮かせれるから、はい、そうですね、まあ、もちろんピクピクもいけるし、そこからネイルシンカー入れて完全にもうひたひたにサスペンドみたいな感じして、はい、そこからのホバストもできるし、はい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 、ほんでボトストで立たしてボトストもできるし、あーなるほど。であとジグヘッドやとロールのピッチが、はいはい、もう普通のワーム素材に比べてはるかに速い、うーん、こういういろんなメリットがあるね。すごいっすね、うん、特にまあ今からちょっとアクション見せるけど、はい、俺的にはこのハドルファットフライの 2.8 っていうのはスピナーベイトやと思ってる、ね、スピナーベイト、うん、この意味が後で分かると思うんだけど、はい、もう本当に小さなスピナーベイトのブレードだけみたいなイメージで使ってる俺は。だからもう投げて巻いて投げて巻いてなの。投げて巻いて投げて巻いて投げて巻いてこれをですね、うん、だからそのワームみたいに勝ったことせんと、はい、もう投げてバーってもうシェイクしながら巻く、はいはいはい、投げてシェイクしながら巻く、イメージでは本当にボトムスレスレか表層スレスレをスピナーウェイト引いてる感じ。おこんなスピナーウェイト引いてる感じなんか今ピンとは来てないですけど、うん、こんなスピナーウェイト引いてるイメージで使うっていうのが俺のまあ基本。基本ですか、うん、で奥義は内緒。あ奥義は内緒やね。シークレットですね。奥義はやっぱもう今年の試合で絶対にやっぱりいると思ってるから、はいはいはい、ちょっとこれは内緒やねんけど。トップシークレット。トップシークレットで、まあもちろんそれがバレてもその次の手段まで考えてるけどね。ああ、そうです。それ作ってるから自分で、自分のだけためだけに。なるほど。それはまた来年みたいな感じでやってるけどね。これがもうすぐ発売されちゃうから、3月ぐらいに出ちゃうから。はい、気づく人は気づくんだよね。で最近トップ50のプロもさ、結構うちのルアーとか、はい、普通に使いよるから、はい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 、言うちゃったらね、ほんまね威力なくなっちゃうんだよね。なるほど、うん、俺より上手いやついっぱいおるから俺はもうこういうの作ってそれでアドバンテージ取るっていう形で今やってるからね、はい、まあじゃあ一度この基本のアクションを見せてもらおうかと、ね、言ってはる小さいスピナーベイト、それ見るだけでもまあ多分分かると思う。はい、じゃあそれをやってみましょう。はい、じゃあプールの方に行きます。はい、じゃあ、はい、じゃあね、小さなスピナーベイトみたいに思って作ってるっていうのをちょっと説明するんだけど、はい、これね、1.3g の、はい、重いよね、ちょっとミドストとかホバストって使うには、はい、でもこいつ自体にすごい浮力があるから、はい、まあ、相殺されて実質は 0.6 とか 0.9 のリグヘッドを使ってる。使用感的なの、使用感的、まあ、沈下速度、はいはいはい、特に沈下速度がそうなるよね、はい、ということはどうなるかというと、質量的にはほぼウエイトは変わらないから、はい、よう飛ぶ。あ、うん、なるほど、飛距離っていうところですね。めちゃくちゃ飛ぶしかもハードルテールやから、はい、ここに重心あるからヒューン飛んでいくわけね。でちょっと頭の上に重心を高くしてあげる、はい、いわゆるミドスト差しやね、倒れやすいように、うん、はい、倒れやすいようにしてセットしてると。でこれを、まあ、まあ言ってみたら簡単だと言ったら、まあシェイキングしながら巻くだけ、はい、こうちょいって投げて、まあ、シェイキングしながらこう巻いてくる。うわすっげえブラッシング。今距離がちょっと短いからこういう感じでね。いや、やばいっすね。あ、そういう意味で、うん、ちっちゃなスピナーベイト。そうそう、だから表層なんかやったらもう投げてもう着水と同時からもうシェイクして、はい、激しくシェイクしてこうスラックでシェイクして、うわリザーバイト今度いますもんねいるでしょ。で落ちるときもこうやって綺麗にフォールして、テールもすごい綺麗に動くでしょ、はい、ほらかわいいでしょ、すげえ。でボトムでピンって立つ、スイッチ立ったら今度ボトストって言って、はい、ここでもこういうふうに光らされるっていう。ほらこんな魚おるやんついばんでるやついますよね、うん、ちょっともうちょっと向こうで沈めてみようか。ほんならもっと分かりやすい、はい、その木あたり、ね、木あたり、あこの辺に行くね。こうやって、まあ、ボトムまでフォールさせます。テールがすごい綺麗に動くんで、いやテールすごいな、ね、でこうボトムに置くとピンって立ち寄る、はい、これでもう目立ってるよね。目立ってます。でこっからボトストでこう
こんなんいるやんな。いますね。こんな魚おるやろ。そこをついばむなんかこう。いますね。サンドバーでよくおるなんて。います、います。こういう感じね。これがボトスト。ああ。餌や。餌や。いますもん。ピッポン。しかもこれが 1.3 でもだからすごい簡単に沈めさせれるし、はいはいはい、 1.3 のさっき言ったあとはその沈下スピードではないなって感じ、ね、ないでしょ、めっちゃスローでしょ、はい、めっちゃスロー。ちょっとこのシェフガイドで当てたろか今度。はい、あのルアーが立ってるとね、いいことあんね。ルアーが結構引っかかりにくいっていう、こういうとこ、こういうとこね、はい、こういうとこでもこう、こうあんまり動かしやすい、なんとかなんとかクリアせってこう。うわ普通やったら寝がかってますね。そうそうそう、こういうクリアができるっていう、こういう性能がある。まあ小さなスピナーベイトと言ってる意味が、意味が分かりました。はい、今ハドルスイマーあのエラストマの、4インチと4.5インチなんですけど、はいはいはい、あれよりかはもうはるかに小さいし、テールも小さいっていう。そうですね、うん、これはだからハドルフライのでかい版というイメージで使ってる、ね、なるほど。よく飛ぶし、量ロールするし、はい、俺的にはもうスピニングで操る極小スピナーベイト。ああ、いやもうその意味が分かったです、うん、でカバーギリギリをこう舐めるようにとか今のあのタッチキンとかやばかったですね、うん、でしょ、ああいう使い方をします。あと水面ね、あ水面見ながらもキラキラ光らしながらこうしてブワーンって食ったりするから、はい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 、そういう使い方もできるし、極論これに今 1.3g つけてるけど、はい、06つけたらうわもうほとんど沈まへんからね水面めっちゃスローにこうやって水面でずっとそういう使い方もできるっていう、スーパーシャローさ、まあ、結構万能な、万能というかまあ武器やね、無駄がないですね。例えばまあこんな使い方もまあやろうと思ったらできちゃうっていう、こういうふうにね。うわ横差しですか、うん、で横差しでね、はい、皮ほんま一枚でこんなんでもいいねん、こんなんでも絶対普通やったら切れるやん、切れますね、くんな薄出しやったら。うわ投げるのも怖いっすよ。投げるのも絶対切れへんこれ。これでもこんなしても切れへん。切れへんやろ。ほんまっすね。のこうほら。うわ。これで、ね。これはやばいっすね。まあ、これ今ちょっと適当にやってるけど、移動距離を最小限にさせるとかね。うわ。春先し、あんなワカサギ水面いますもん。うん、こんなワカサギおるやん。いますいます。こういうふうにこうキラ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 と。下から食いますよね。こういうのね。これは今ちょっと進化重いからやりにくいんだけど、はい、もっと軽いやつやったらもっとロールしうる。うわこれ逆に水深に合わせてできますもんね。うん、ウェイト水平フォール。水平フォールさせて、こういうとこでも、ワッキー掛けでしたらこういう風なアクションできる。うわこういう風にして使う人もいるけども、分かる人はあれダウンショットで使ったら思えるなとかね。あ、まあ、いろんなもう、こう。ダウンショット。もちろんホバストセッティングでもいいし、いろんなね、例えば振り子とかさ、振り子こういう風にして、あしかも先端こんだけかけてるだけこれ見えます、これ見えるこれ先端ほんまもう切れちゃいますよね。もう普通これ絶対切れるよなっていう、切れますよね、わかります、この薄いので切れないこれで切れない、これで切れへんからもう振り子にしたらもうロールもっとえぐくなるってやつね。うわほらさっきより細かい、さっきよりさらにえぐいあれになるっていうね、こういうのもできるという、まあいろいろまあ人それぞれやで、使い方が、使い方が、うん、ですね、人それぞれでまあいろんな使い方ができるのがこのすごい面白いところというかね。これはすごいな、おるもんな、こんなこういうやつですね、うん、ということでまあ今かつ春の新製品買って楽しい釣りを皆さん楽しんでください。はい、この動画がいいなと思ったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。よろしくお願いします。関連動画こちらの方になってます。あら